マレーシア、インドネシア、ブラジル、オーストラリア、イタリア、今年。はい、皆さんカメラ集中してるのもいいんですけど、私たちバイクあんまり詳しくないんでちゃんと協力してくださいね。はい、いきますよ。3分、よーいスタート。はい、どんどん決めましょう。どうする？何から決める？誰？バイクでいろんな技をしますね。タイヤを上げて走る、リアタイヤを上げて走る、スポーツナイフ、そしてリアタイヤ空転させて走るドリフトとか、いろんなテクニックをですね、3分ぐらいで演技の中でいろんな技をこうやっていくんですけど。4人いいね。ラップトップとかあってきたね。音楽の今日だから。で、順番に。パーフェクトスマイルがいい。もう一回。はい、ありがとう。